始まりましたブックマちゃん。どうもアクニャンです。どうもみんなの頃丸めメガネです。どうも中西さんまです。本について好き勝手おしゃべりしちゃうチャンネルです。本日もよろしくお願いいたします。お願いします。今回のコーナーは文豪ちゃん不朽の名作を改めて読んでみるというコーナーでございます、うん、今回はですね江戸川乱歩さんの怪人二重面相をご紹介いたします。ブックマちゃんマジで1ミリも知らないんだって。怪人二重面相聞いたこともない。わかんないわかんない。本当なんで二重面相っていうかぐらいわかるでしょ。あれ顔がいっぱいあるの。そうそう、まあ一応変身できるというかミセスダウトみたいなの変装ができるってことと、うん、あともう一個お手紙を出すんですよ最初に。お手紙をね、何月何日に奪いに行くよっていう。え、かっこいい。だからもう初っ端ね追い詰められてるよね。ルパン三世みたいな。自分追い込むやんって思わない。確かにね。犯人行きますからね。めっちゃ素敵じゃない。確かにね。怪人二重面相っていう犯人がいて、その人が物をどんどん盗んでいく話なの。そうそう、だからそれをみんなで捕まえようっていう話で。そうそうそう。どっちが主人公なの。怪人二重面相が主人公なのか。いや、違うね。犯人を追いたい子たちが。いや、それはさ、かの有名なさ、吉小五郎さんが出てくるじゃないですか。うん。ってことは、名探偵コナンチームがってこと。名探偵コナンは関係ないです。コナンだってさ、コナンとさ、怪盗キッドとかも出てくるけど、うん、主人公コナンじゃん、うん、そういう感じよね。あれがわかりやすいんじゃないですか。バットマンとジョーカーとか、うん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 、みたいな。バットマンが一応ヒーローだけど、うん、ジョーカーで短編も作れるし、ジョーカーの話もできるしみたいな。だから悪いやつの方にもすごくファンがいるみたいな、うん、でも基本的には明智小五郎が主人公として話が進んでいくし、うんうん、明智小五郎にも仲間がいて、うんうん、まあ、それが少年探偵団っていう、うん、その子たちだけのお話もある、うん、この一冊を通してそんな長いんだ。そういうことか。あ、なので、ね、連載だからね、いろんな角度での切り取り方がされてて、え、これは明智小五郎とその少年探偵団にいる小林くんっていう男の子がいて、うん、その子が主人公で、僕はあの舞台をやったことがあるんですけど、うん、その時は主人公は小林くんだった。うえー、小林くん、え、どういうこと。舞台、え、あ、僕舞台出てて、出てて、これをやったの。あの橋場掃除役で。え、そうなの。すごい。お金持ちの子供役で。だって金持ちそうな顔してるもんね。だってわしが小林くん誘うんだもん、やろうって少年探偵と。わし、あの稽古中に間違えて橋場役なのに橋場くんどこって言って、あの橋場くんを探しちゃうってやつやっとしたの。わかる。かわいい。小林くんどこって言わなきゃいけないのに、かわいい。橋場くんどこって始まっちゃった。かわいい。始まっちゃった。武勇伝エピソード始まっちゃったね。ブックマ怪人二重面相がさ、捕まってほしくないわけよ、基本的に読者は、うん、そうね、無敵でいてほしいわけよ、永遠に盗んでほしいわけよ。舞台もさ、やっぱ捕まえらんないまま終わんのよ。はいはいはい、それ悔しい。なんか子供ながらに悔しかったもん、それが。え、なんかさ、なんやねんと思って。怪人二重面相のことを押せるのはなんでなの。だってさ、物盗んでるわけでしょ。はってなるくない。嫌じゃない。まあ、やっぱりかっこいいやん。いや、読んでないからわかんないんだって。かっこいいやんって言われてもわかんないよ。あばよってこう消えてく感じとかさ、バサって感じが基本あるじゃん。か、犯罪をさ、ショーンに見せてるからちゃんと。はいはい。で、キャラもちゃんとあるし、うん、で、人は殺さないっていう、うん、そういう、まあ、良心もあって、うん、見せてくれてるわけよ、うん、その自分の犯行手口を。だからやっぱりかっこいいし、活躍してほしいなって気持ちにはなる。なるほどね。だってタイトルになってっかんね。明智小五郎じゃないからね。ほんとだ、怪人二重面相だ。怪人二重面相だからね。ブックマ基本的に怪人二重面相手紙出すじゃん、うんうん、で、その日にさ、誰かしらに化けてこううまく持ってくわけよ、宝物を、うん、で、捕まえられなかったみたいな繰り返しなんだけど、一、うん、回この明智小五郎と会うシーンがあって、それも変装してるんだけど、うん、明智は分かってて一緒にホテルに入ってって食事をするみたいなシーンがあったよ、うんうん、すごいね、犯人目の前に、うん、怪人二重面相も怪人二重面相ですってやるんだけど、いや知ってたよみたいな。そんなシーンあるんだ、うん、で、明智もそこで捕まえないのよ。え、じゃあまたみたいな。え、でもその時には言ってんだね、何月何日に盗みに行くからって。じゃあそこでまた捕まえるんで大丈夫ですみたいな。すげえ。で、ここがなんかすごいなと思って。そうだね。で、デスノートでもそういうシーンがあるのよ。あー、わかるかわかるかも。デスノートもやっぱさ、エルはさ、殺されたくないから絶対か姿を見せないわけ、うんうん、で、防犯カメラとかも収まらないようにしてるのに、うん、ある日いきなりライトの後ろに行くのよ、うん、で、僕がエルですみたいなことを言うシーンがあって、そこで、うん、もうめっちゃ、大丈夫みたいな、うんうん、それを思い出した。わしはこれを見て、うえ、だからさ、その、うん、今もあるけどさ、敵なんだけど信頼し合ってるみたいなのの関係性めっちゃいいよね、うん、ポケモンもさ、ロケット弾めっちゃ長いじゃん、前は。あそこでやらないじゃん。
そうだね、そのちゃんと聞いてあげてるもん。そのマナーいいよね。そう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 確かに。ちゃんとバトルっていう。アンパンマンとバイキンマンのことで。うん、確かに。ビッグマ基本的にさ、やっぱさ、密室のお話なのよ。うんうん。だからさ、逃げられないじゃん。もうさ、無理なのよ。どう考えても。これ盗めるわけないよ、みたいな、こっから。そっから盗むのがすごいなって思う、単純に。そうだよね。てか密室…それを毎回考えてるのもすごいなと思う。いや、ほんとそう。どうやって密室で逃げるの？それはさ、読んで。それはさ、ちゃんとレパートリーがあるのよ。そう。なるほどね。盗まれる側もさ、やっぱバカじゃないからさ、うん、毎回さ、あ、どうせこの窓から逃げるの、うん、よし、窓の下にこうやっていっぱい、なんていうの、ガチャンってやつやっとこうとか、うんうん、やるんだけどさ、ネズミ取りみたいな。逃げられちゃうんすよね。そうこれなんでなんすかねっていう。結局さ、その、こっちは身構えてるわけよ。最強のさ、回答が来るぞってさ、予告されてて、いろんな準備をするけど、毎回なんかの方法でやられちゃう。うん、っていう、その、あ、そういうやつねみたいなのが何個もあるっていう、この推理小説の原型じゃん、うん、一番スタンダードなパターンなんだけど、結局それが一番難しくないって思ったの。結構今はさ、型があって、うん、でその型をみんなが分かった上でそれを破ってくるトリックをいっぱい生み出すタイプの推理小説って最近あんまり話題になってないなと思って、結局これが一番難しくて一番面白いのよ。これ騙し騙され、そうそうそう、作詞で。ビッグマ。でもさ、これ子供向けっぽい感じするじゃん、若干、うん、そうだね。なんか当時もさ、連載だったからさ、発売されたものをみんな帰り道こうやって読みながら歩いて帰るみたいな、いいな感じだったんだって、うん、でもさ、江戸川乱歩のなんか人間椅子って作品があって、はい、見たことある。それはなんか全然子供向けじゃないんでしょ。うん、だってタイトルからして超怖くない、うん、 そ, ね、それをちょっと次読もうかなと思って。確かに。それがなんか面白いって言われたの、江戸川乱歩好きな人に。人間椅子って相当怖くない？で、その江戸川乱歩ファンからすると、怪人二十面相も決して子供向けではないとか言われてる。なるほどね。もうほんとそういうの大好物だし、児童向けなんだけど大人も楽しめる、で大人が読むとまた別の味わいがあるみたいなのの、うん、結構日本だと先駆者なのかもね。ビッグマ。これすごい面白いのがね、うん、な物語があるんだけど、急にね、このね、江戸川さんがね、うん、あ、ここ覚えといてっていうの。花壇の中になんか罠を仕掛けた、この罠仕掛けたの覚えといてねって言って、で、実際こう罠がさ、発動するシーンがあったらさ、みんな覚えてるかなっていう。ミッキーじゃん。で、それがね、めっちゃなんかいいのがね、読者諸君っていうのよ、必ず。わかる、それがすごい良くて、読者諸君、覚えておいてね。覚えておくか、なんかこっちもさ、なんか入ってるっていうかさ、参加してる気持ちになるの、うん、なる。でさ、めっちゃいいのがさ、うん、読者諸君、一回本を置いて考えてみようとか言ってくるの、うん、あ、いい。本から距離を取らせようとしてきたりとかして、うん、体験型だよね、なんか、うん、うん、楽しいね、それは。でもなんか一周回ってさ、YouTuber っぽくない？あ、確かにそうだね。いかに寄り添ってるかみたいなね。そうそうそう、わかるわかる。あ、面白いね。そう思いませんとか、え、わかりますよねとかさ、え、みんなもそうでしょとかさ、うん、基本カメラに向かって喋ってくるじゃん、ね、YouTuber って。そうだね。それ卒論にしようかな、そのテーマ。ね、すごい素敵だった。江戸川乱歩とは YouTuber であるっていう。そうそう、うまいね。ぐっとこう距離が縮まるというか、引き寄せちゃうね。子供なんかもっとワクワクするだろうね。いや、楽しいよ。だって本に話しかけられてると思って考えるもん。今では絶対使われない手法じゃない？ないね。そうだね。だからさ、やっぱ少年探偵団ってなりたいんだね。うん、やりたくない？少年探偵団なりたい、言いたい、一番なりたいよね。もしなったし、いいなぁ。ビッグマ。ちなみにですね、あの立教大学の方に江戸川乱歩資料館があるので、お、ぜひ。あ、そっか、言ってたね。どんなところ？なんか、あれらしい、もともと江戸川乱歩が執筆活動で使ってた家とかをそのままなんかもう気になる方はぜひ行ってみてください。すごい。ということで今回は江戸川乱歩の怪人二十面相をご紹介いたしました。江戸川乱歩さんっていう人から江戸川乱歩が生まれて、そこから江戸川コナンが生まれてっていう。盗んで盗んで盗んで作った作品なんだ、みんな。そう。え、結局この小説を通しても使い切れない？使い切らないです、全部は。え、使えよ。